仙台頭皮連は、菊科頭皮連続の多年層。茎は直立し、高さは30から80センチメートルになり、翼が発達し、上部での分子は少ない。花時には、根室葉は普通存在しない。葉は五星し、茎の下部につく葉は、草質で、養身は卵形になり、長さ9から11センチメートル、幅8センチメートル、先は栄仙頭、基部は、 節型から心形、円に荒い巨子がある。傭兵は、長さ6から11センチメートルになり、広い翼がある。夏季は8から9月。登場下女は、三宝城、または僧状に2から7個が、まばらにつき、頭花の小道は2センチメートルになる。双方は緑色で、長さ15から18ミリメートル、計10から15ミリメートルになる小形で、雲毛がある。 双方辺は8から9列あり、双方外辺は狂乱形になり長さ3 5ミリメートル、双方中辺と共に先端が開けでするか反り返る。頭花は筒状花のみからなる。日本固有種。本州の東北地方の主に太平洋側に分布し、低山帯から山地帯の夏緑林の林内、林園、または林間の草地に生育する。同族の不暴投避連は、 奥雨山脈南部の船形山及び蔵王連邦に分布し、鉱山帯の寒木林の林園や草原に生育するが、奥雨山脈南部の低地では本種が生育する。両種は同地において垂直的に住み分けている。また、同族の浅間日ご体は本種に似るが、双方は長さ13から15ミリメートル、計6から10ミリメートルになる筒形で、東北地方南部。 関東地方、東海地方東部の太平洋側地域に分布する。和名、仙台東比連は、仙台東比連の井で、基準産地が、宮城県仙台市であることから、和名、仙台及び、主相名仙地化に使われている。本種は、1981年刊行の、日本の野生植物総本3合弁ゴ類ゲでは、北村史郎によって、 分類上の基本種である大大ヒ比連、サースレアニッポニカミク、サブスプ、ニッポニカのア種 S エスニッポニカミク、サブスプ、センティカキートムとして取り扱われた。これは、それまで、仙大東比連など、独立種とされていたものを単一の種としてまとめたものである。その後の研究の結果、抗義の大大ヒ比連は、複数の種からなるとみなす方が妥当であるとして、 2017年刊行の海底審判日本の野生植物語では門田雄一によって独立種として扱われた。ありがとうございます。